お題になります。もう疲れちゃった。いや、まだまだ先輩を動かしますよ。いきますよ。揺れすぎた。お題発表します。揺れすぎた。はい。これは強そうな戦い。おー、大丈夫かーい。ごめんなさい。これは強そうな戦いの構えだ。でもね、顔はいいのよ。美しい。美形ですね、皆さんね。親父がだとは思えない。そうなんです。そうね。手の量凛々しいしね。ということで、これでいきましょうか。行きましょう。はい。じゃあですね、大丈夫ですか？すみません。ですね。すみません。いいですよ、でも風邪をね、引き続きやっていきましょう。はい。さあ、じゃあ、まずですね、早速、リモコンと言われていますが、皆さんね、アンケートで、どうだったんだけどね。まあ。頑張って。まだ中堅弱いからな。中堅。そうだね。ほら。可愛いくしゃみだね。可愛いくしゃみが来ました。可愛いくしゃみが。書いたよな。すんません。うちがなんで聞かないかな。あ、聞かねえや。はい。さあ、じゃあ、まずですね、早速、リモコンと言われていますが、皆さんね、アンケートで、どうだったんだけどね。まあ。はい。これは強そうな戦い。おー、大丈夫かーい。ごめんなさい。これは強そうな戦いの構えだ。ということで、これでいきましょうか。行きましょう。はい。じゃあですね、大丈夫ですか？すみません。ですね。すみまはい。せん。いいですよ、でも風邪をね、引き続き。お題になります。もう疲れちゃった。いや、まだまだ先輩を動かしますよ。いきますよ。揺れすぎた。お題発表します。揺れすぎた。でもね、顔はいいのよ。美しい。美形ですね、皆さんね。親父がだとは思えない。そうなんです。そうね。手の量凛々しいしね。